それというのは今そのアメリカと喧嘩しているファンウェイが、はい、その、ドバイ、UAE の中でも広がっているということなんですが、日本はあのアメリカとのこう関係をいつも政治の中でも重視していると思います、うん、そういったあり方がその、中東での日本企業の、こう発展を阻害しているとかいうことはあるんですか。まあ、間接的にはあるんじゃないですかね、うん、中東においてのアメリカの影響力というのはこの2003年から、20年ですか、うん、ご覧になられてこうやはり変わってきているとお考えになりますか。アメリカの影響力ですか。はい、どうですかね。まあ当然、まあ、この UAE、ドバイ、UAE においては、はい、まあ、親米政策は取ってますから、はい、特にその圧力とか問題があるわけではないんですけど、はい、まあ、なんて言ったらいいのかな、まあ、わかんないけど、まず地理的にアメリカが遠いですよね。はい、どっちかっていうと、やっぱりヨーロッパ、はい、欧州の方が近いですから、はい、ドイツ、フランス、イギリスの影響力がやっぱ強い感じがしますけどね。ただもちろん、なんて言ってもアメリカは世界の大国、経済大国ですから、はいはい、当然、進出というか進順はしてると思いますけど、はい、あんまり目立った動きというのは感じないですけどね、アメリカっていうあれが。なるほど、うん、その、UAE や中東圏の中でこの日本がもう一度影響力を持ったりするためにはどういったことを取り組めばいいと思いますか。それが一番難しい質問です いろいろ、はい、一つにはだから、はい、政府の、はい、まあ、もちろんね、現政府でも、はい、首相からいろいろ外務大臣から来て、はい、会談なりしてますけど、はい、まだなんかこう中東に対する姿勢が弱いっていうのかな、まあ、はい、当然日本はずっと今も昔もね石油依存してますからね、はい、中東に、はい、だからもっと違う意味で経済的に進出なり貢献なりしてもいいんじゃないかとか、はい、あるいはこのローカルのアラブ人の人と話しても、はい、なんで日本はその出てこないんだみたいなね、はい、いうようなことを言われますよね。で、まあその時に、はい、その先ほど言ったドバイショックの影響があって、はい、日本人っていうかこう、ね、守りに入るとこうぐっと引っ込んじゃうから、はい、イケイケの時はいいんだけど、はい、なかなか企業としてもこうやっぱりどうしても中東っていうのは遠いっていうイメージがあるんですかね、日本人にとっては、はい、日本にとってはなかなかこう発展というか進出する気配が見えないですね。うーん、今もう中国勢、韓国勢に言ったように、はい、押されてるって感じで。なるほど。実際に今大谷さんがそのアシストされてる方々やな中には日本の、起業家の方とか日本の企業の方がいらっしゃるんですか。まあ日本企業っていうよりも ほぼもう個人か、はい、もうほんと小企業的なものが多いんですけど、はい、最近の傾向として、はい、若い方でね、はい、仮想通貨等々で、はい、あるいは投資でね、はい、まあ、大きく稼がれて、はい、こっちに来て、はい、まあ、結局税制の問題で日本だとね、はい、下手すると 50% 以上の税金持ってかれるところ、はい、ここは一応所得税がないですから、はい、もうそれもあってこっちに進出というよりも、はい、こう移住を希望で来たりとかね、はい、でそのために不動産投資したりとか、はい、会社設立して、はい、まあ、ぶっちゃけそんなに大した事業はやってなくても、はい、まあ、その日本から持ってきたお金でね、はい、税金持ってかれない分、はい、
っていうような若いいわゆる起業家っていうんですかね、はい、は増えてますね。新富裕層という、そう、中田さんの YouTube 番組で拝見したんですけど、そういうんですか。そうですね、もうまさに、はい、本当にね、はい、もう最近会った人でも、はい、もう30代40代なんて当たり前で20代とかね、はい、あのまあよく言うとあの 大学生で起業したりとかね、はい、これらめもうすごいのは高校生で来ましたから。高校生ですか。面白いですね。じゃあ今までのそのゼネコンの大手企業のというようなあの存在ではなくて、そういう方々ではなくて、全く個人で仮想通貨での利益を上げられた方がドバイに、ドバイに来てますね。そうですか。さっき言ったようにそのまああのなんですかあの、ドバイの領事館が発表している、はい、まあ対あの対こちらの日本人がね、はい、日本人人口が3000人ぐらいと言われてますけど、はい、その実質上は5000人6000人じゃないかって言われてるうちのその部分っていうのは、はい、その今おっしゃった新富裕層なんですか、はい、若い人が多いですね。そうですか。そういう新富裕層の方々はあのご結婚されてドバイに定住されたりする方が多いんですか、それとも独身で、まあ、結婚してる人もいるけど、いや独身のが多いんじゃないかな。で結局彼らはだからそういう形でお金儲けができるから、はい、別にね昔のように、はい、いい大学行っていいあの企業に入ってとかね、はい、そういう感覚というかあれがないんですよね、はい、大学なんてまあ行っても大した役に立たないと、はい、でそういうパソコンでね、はい、仮想通貨でもう本当にね普通のサラリーマンが一生かかって、はい、あの稼げないような額をポンって稼いじゃうわけですから、はい、だからもう本当にこう生活様式というか人生設計が全然違ってますよね。私たちが若い頃、はい、普通の、はい、あの俗に言うとこの、 あのいい学校行って大学行って、はい、いい会社中あの、ね、はい、入って、はい、というそういうレールを引かれたレール行くはないで、はい、もう大学下手したら高校もそこそこにして、はい、あの金儲けに走ってて、はい、で実際儲けて、はい、ドバイなんかに来ちゃうような人たちが増えてますよね、はい、そうなんですか。そういった方々が新しい日本人街みたいなものを作ってもいるんですか。まだそういった交流は横つながりではないんですか。まあ、いやあのまあ、 あのグループ的にはね集まったりしてますけど、はいはい、まあこれはオフレコにしても構いませんけど、はい、今日本でいろいろ物議を醸している、はい、あのガーシーこと東谷参院議員がですね、はい、あのそういうプランを持ってまして、はい、そういう、まあ、日本から、はい、あの来ているあの仮想通貨でお金を儲けたり、あるいは、はい、まあ、お金あるないかかわらず、はい、海外に出てきて起業をしようとかね、はい、ビジネスをしようっていう人が増えてるんで、はいはい、そういう人たちを集めてね、はい、まああの世界的にいうところのチャイナタウンとか、はい、あのコリアンタウンとかね、はい、まあ、日本人だったらあのロサンゼルスの日本人町とか、はい、リトル東京みたいな、はい、のを作ろうっていうプランをね、はい、彼が言ってるとネオ東京プロジェクトっていうかな。面白い。ぜひ参加させてください。どのあたりになるんですか、ネオ東京は。まあ、一応基本的にはドバイを考えてるんですけど、彼は、はいはい、だけど、まあ、ちょっとあの私個人的な話になりますけど、あのガーシー議員に、はい、あの私が住んでるラッセルカイマーの、はい、王族の王子たちを紹介した手前っていうか、はい、そのラッセルカイマーに、はい、そういうコミュニティをできたらいいねっていう話もしてくださって、ちょっとラッセルカイマー一度滞在中にお伺いしたいですね。でまあ、ラスルカイマーっていうのはこれもちょっとあの、はい、宣伝になっちゃいますけど、はい、あの2026年にカジノができるんですよ、はい、2026年、あと3年後ですね、うん、はい、もうこれはもう最近もニュースになってましたし、はい、もう今年去年の暮れぐらいから発表されたことで、はい、であの
アメリカのラスベガスにある、はい、あとモナコか、はい、モナコじゃないや、なんだっけ、マカオか、はい、マカオにあるまあ、いわゆるカジノ会社のウィンリゾートっていうのが、はい、ラスルカイマーの今開発してるリゾート地域に、はい、カジノ建設をすると。ああ、そうなんですか。はい、じゃあ、まあ、UAE の中でのそういう流れで、だから、はい、まあ、元来ね、はい、まあ、UAE というか、まあ、中東全体的に、はい、まあ、イスラムの国ですから、はい、ギャンブルは禁止されてるんですけど、はい、まあ、一応ちょっとこう島の中っていう埋め立て地みたいなところに作る、一種のちょっと治外法権的なあれで扱いでギャンブルをできるようにして、はい、その海外の、はい、カジノ会社が開けるというのが決まってまして、まあ、それに沿って当然不動産のあれも価値も上がってますし、はい、いろんなそれに関わるまつわるね、はい、レストラン等々の飲食業とか、はい、新しいそういう事業が、はいはい、増えていくと思うんです。なるほど。当然雇用のあれにも助かりますし、はい、だからそういう中で、はい、東谷さん議員が言うように、はい、その日本人も増やして、はい、そのちょっとしたコミュニティを、はい、日本人コミュニティを作ろうと、はい、でその中にはね、はい、IT ですとか、はい、IT に長けた、はい、まあ、今私は正直詳しくはないんですけど、はい、Web3 とか、はい、NFT とかね、はい、メタバースっていうのに、はい、長けてる若い人たちが多いんで、はい、いろんなそのビジネスチャンスっていうのが生まれてくるんじゃないかな。なるほど。そういった新しい展開をの UAE の中で日本人が一緒に行っていくということを仕掛けられたら、今まで の, その国家的なゼネコン事業に入り込むということともまた、まあ、残念ながらその既存の大企業に今はね、はい、頼れないですよね。海外から見てると、はい、まあ、ちょっと話が逸れちゃいますけど、はい、どうしてもその、まあ、コロナの影響も含めて、はい、日本におけるその閉塞感というんですかね、はい、そしてそのなんか世界から見て、はい、コロナ対策一つとっても立ち遅れてる日本の政府や、はい、まあ、企業も含めてね、はい、社会がなんかこう残念な風に見えるんですよね、はい、ああそうですか。だから若い人たちには、はい、日本を捨てて海外に行こうと、はい、来てというのが、はい、私も東谷議員も、はい、まあ、ドバイに住んでいろいろ事業をやってる我々としては、はい、望むところですね。若い人たちに期待するという。はい、確かに日本は30年間デフレとか言いながら、もう30年どころじゃなく、それが35、40年とずっと停滞したままで、先が見えないですね。新陳代謝もされないまま、その人々はそれに反骨するというパワーもなく、その考えないようにしようというふうに衰退しています。で、それは私もすごく懸念をしていて、日本文化や日本食大好きなんですけれども、その中で果たして一生、命をそこだけでこうやるべきなのかなって思った時に、自分自身も海外展開をしていきたいというふうに考えていまして、まだどの国にするのかっていうのは確定はできてないんですけれども、ぜひこのドバイにも拠点を持って、私の夢は、あ、満月が綺麗ですけど、私の夢は世界中で文化発信の拠点を9カ所作るっていうことが目標あるん で, で、ね、そのうちの一つとしてぜひ今回のワールドアートドバイさんに出展できるというチャンスを生かして次につなげていきたいなと考えています。ただちょっとまだ私のプランは漠然としているものですから、そのちょっとリトル東京プロジェクトにアーティストとして参加させていただくとか、あとその、日本のメディアともつながりありまして、雑誌ですとか、地上波テレビラジオでの発信とか、この日本の中でのコミュニティをつなげながら、こう
リトル東京プロジェクトをなんかこう継続的にコンサルの一人として入れていただくってことはできないですかね。じゃあこちらこそお願いしたいと思います。本当ですか。私結構使い勝手がいいですよ。あ、そうですか。はい、大企業さんはこのコロナの中でどんどん勢いを落としているというところがあると思うんですが、なんやかんやと、まあ、トラブルは毎日起こるんですけど、今日もなんですけど、でもこう人の信頼とか和だとか絆、そしてその、資金規模も含めてこの和が広がってきてるんですよね。ですのでなんか日本をこのまま衰退してるのはただぼーっと指くわえて見てんのっていう話があって、それが嫌なんで、でたといってもおそらくそれは日本の中だけで行うのではなくて、まあ、ガーシー議員もそして大谷さんも海外でこう実際に活動されている方々とうまく連携を作りながら活路を生み出していくということなんだろうと思ったんですよ。ちょっと話がそれるかもしれないんですけど、この間シリアの地震の支援についてナジーブ・エルカシュさんっていうそのシリアの、ジャーナリストで在日本シリア人ジャーナリストのナジーブさんとお話をした時にすごい感じたことがあって、でその国家が、自国民を攻撃をしたり破綻をした時にこのその国家の中の人々をこう助けたり救ったりするのは実はその海外にいる、シリア人の方のコミュニティなんだっていうことを感じたんですよ。でアメリカにもシリアの中でもその、ハイソサイエティの方々はアメリカにも留学されたりイギリスにも留学されたりして各分野で成功されて一流の人脈も持っておられて信頼も持っておられると、そういった方々がいざ地震や空爆の後の支援として、入っておられると。でその中の一人がメディアとして活躍するナジーブさんだということも感じたんですけど、私それが日本に透けて見えたんですよね。おそらく今日本も同じように空爆はないけれども大きなパンデミックの被害もありますし、人々のもう電車乗ってると毎日ですよ自殺が。私なんてめったに電車乗らないぐらいなのに乗るたんびに遅れるんですよ。やはり経済的な破綻と精神的な崩壊といろんな問題の中で希望がないです。でそういった状況をこれも一つの戦争であるというふうに捉えてまして、でそれを活路を見出すのはおそらく海外にいるこの日本の中にも愛情を持ってくれてる方々が何か再建の道を作るんだろうというふうに思って、なんかシリアは日本に似てるなってこの間すごく感じたんですよね。なので意識的に日本国内にも拠点があって、で国内でもいろんな団体も作ってるし、やっぱりみんなに愛情があります。なのでなんとか本当はたくさん仕事を作ってなんか人生を諦めないで生きていける状況を作りたいなって思っているんですけど、それを国内だけじゃなくてやはり世界とつながってやっていくということをもっと意識的にしていかなきゃいけないと思っています。あともう一つはガーシー議員が確かこの間この日本のジャパンエクスポみたいなものもドバイで行おうというのもアラブニュースか何かで出てたと思うんです。で日本は文化をもっと韓国ぐらい国策として応援しながら展開をしてほしいんですね。でサウジアラビア、中東といえばサウジアラビアでリヤドシーズンができてもうテーマパークとして大成功されて、その中で一番大きなエリアがの日本のアニメのエリアですよね。でそういったところにまだ2年前に音楽がスタートしたぐらいにエンターテインメントがまだ初心者なサウジアラビアにあんまりその日本の大手の企業さんとかの協賛とかエンターテインメントを組織的に押し込もうとする力が見えないんですよ。国会議員さんとも話すんですけどみんなそのことすら知らなかったりする。でそういう時に最初に入り込んで根を張って
でちゃんと利権も作った上で仕事を作るっていうのを誰かやっていかなきゃいけないんじゃないのって思っていて、で今あの映画撮ってる主人公の源さんが、去年とあと今年も3ヶ月ぐらい行くみたいなんで、そこでじゃあ日本文化発信の拠点もあの道場を作るとか武士道を広げながら拠点になるようなところを作ろうと思ってるんですけど、そういった対中東へのこう日本文化発信にぜひ大谷さんにアドバイザーというか、なんかこう一緒にできないかななんていうこともちょっと思ったりして、今回滞在でお会いした時にそのお話もしたいなと思ってました。ラジオとしながらいろいろ言いたいことを言ってしまいましたが、私そこをすごく思っていて、どなたかがあのその事業に取り組むべき でそれってひょっとして自分たちなんじゃないかなっていう気がしてます。実際に今回ワールドアートドバイに呼んでいただいたし、の周りにはこのコロナ禍でも吹き飛ばされずこうギリギリだけれども踏ん張ってるいい仲間がいっぱいいるんで、うん、なんかぜひ、それをあの糸に穴に糸通すみたいな感じで、でもこうやってお会いできてるのもすごくあの神様のおぼし飯っていう感じもして、ぜひ今後一緒に発信ができたら嬉しいななんて思っております。ぜひお力添えを。まあ、あの今出てきたあの話でね、はい、まずガーシー議員に関してですけど、はい、そしてその今あのシリアの震災っていうことでしたけど、はい、あのシリアだけでなくトルコも震災を受けてますよね、はい、で実は今現在ガーシー議員はトルコにいるんですよ。あ、そうですか。被災者の支援に行ってます。支援物資を。あ、なるほど。で、はい、まさに今ね、はい、彼は日本に来ない、はい、国会に出ないということで、はい、謝罪陳謝させろとか、はい、下手すると今回も帰らないから、はい、除名ですか、はい、っていうことで、まあ、日本では騒がれてるんですけど、はい、彼はまあそんなのどうでもいいと、はい、まあ、国会議員の剥奪されても今自分たちが何をしなきゃいけないかって言ったら、はい、そのかつて昔世話になったトルコにね、はい、支援すべきじゃないかってことで言ってるわけですよね、はい、そうでしたか。でそれともう一つその先ほど追加したかったのは、はい、彼のそのネオ東京プロジェクトの中に、はい、単純にそのビジネスとか経済だけじゃなくて、はい、当然あの日本の文化発信も振興も入ってるんですよ、はい、だから、まあ、今回ね皆さんあの芸術家アーティスト、はい、漫画家の方来られてますけど、はい、あのそういう方にあの本当に、まあ、日本の文化のね、はい、まあ、唯一とは言わないけど誇れる文化の漫画アニメ、はい、そして、まあ、一般芸術ね、はい、を広める、まあ、もうなんていうんですかね、まあ、重要課題だとガーシー議員も僕自身も認識してるんでね、はい、じゃあぜひネオ東京にそのジャパンタウンみたいなアニメタウンみたいな、まあ、リアドシーズンみたいなやつをこっちには作っちゃったりして、まあ、小さいながらから、まあ、スタートしても、はい、ね、あの将来本当に日本人町とかね、はい、あのジャパニーズタウンができるぐらいのね、はい、あの人は来てるわけですから、ね、まあ、3000人から、まあ、5、6000人と言われてますけど、はい、まあ、ドバイにもそうですし、はい、必ず私のいるラッスル・ガイマーも2006年のカジノ開業、に際しては、はい、まだ日本食店も、まあ、本格的ってことは日本食店1軒しかないんですよ。え、1軒しかないんですか。ホテルあのしかも高級ホテルの中にあるやつだけで、まあ、ちょっと壁画を描いたりして日本食をもうちょっと。そう、日本食店もお酒なんかもまだあのその5つ星とかならいけるっておっしゃってたじゃないですか。そうです。だからお酒はもちろん、ね、どうしてもやっぱりね、はい、イスラム教徒でない人にとっては、まあ、一部イスラム教徒も含めて、はい、やっぱ和食を食べるにはね、美味しいお酒を飲みたいという、はい、文化、お酒文化っていうのもありますからね、はい、それも含めて、はい、広めたいと思ってますね。いやちょうど日本に出るちょうど出発の日は会津のテレビに出てましてね、で会津は本当に酒どころで本当に美味しいお酒があるんですけれども、
こう海外に行くときにそういった日本の魅力をきちんとお届けできるような存在になりたいなっていつも思っています、はい、でもその特にこういったムスリム圏で の, そのお酒の輸出入っていうのはそれこそ王族様 の, あのバックアップとかサポートがないと一素人ができることではないので、ぜひその大谷さんマンのお力もお借りしながら、もちろんダッサイも美味しいんですけれども、いろんなお酒日本にあって、そうですね。はい。土地土地によってね、美味しいお酒がありますから。はい。私も縁にゆかりがあるのは秋田だとです。新潟なんでね。ああ、秋田もいいですよね。新潟は母の出身でして、私も大好きです。ぜひそのお酒っていうのでも単純に。どうやって運ぶかによって味も変わるみたいですし、まあ、ちょっとねこのドバイという、はい、あの過酷なね暑いという、はい、あれには非常に取り扱いは難しいんですけど、はい、まあ、それはいくらでもね冷蔵システム、はい、あのシステムを活用すればなんとかなるでしょうし、ね、はい、あ、それは楽しみなプロジェクトですね、そういえばナジーブさんから宿題が一つ言われてて、ちょっとラジオは時間オーバーですけど、ちょっとお伝えしたいことがあって、トルコとまた違うかもしれないんですけど、シリアもあのすごく建物がたくさん壊れたので、もともと空爆もあった地域でも9回も引っ越ししたりする方もいたり、そしてあの足を怪我したり瓦礫の下で身体障害を負う方がすごく多くて、で車椅子が圧倒的に足りないそうなんですよ。で車椅子中古でもいいからとにかく500個ぐらい欲しいとか言われて、で私も出国前でなかなかあのそこまで配慮が至らなかったんですけど、もしその周辺国から車椅子の手配だとかいうことができたら、その車椅子がないことで、こう難民キャンプにいてもお手洗いに行けなかったりとか、そういったことでまだ機能がある右足まであの動かなくなったりとか、そのやる気を全体的に失ってしまったりとか、いろんな二次被害が生まれていると伺ってます。なのでガーシー議員にぜひ車椅子をどこかから調達して、あのトルコとまたシリアの支援ということで届けられたらいいなって、この間すごくあのナジーブさんのお話を伺って思いました、うん、はい、もう、まあ、余談になりますけど、はい、私もちょっと以前あのベトナムとね、はい、まあ、仕事っていうか、はい、あの関連したことをやってて、はい、その時もね、まあ、ベトナムはいろいろ戦争の影響で、かつてのねベトナム戦争の影響で、はい、やっぱりあの車椅子が必要な方が、はい、未だにいっぱいいて、はい、であの元首相の鳩山さんがね、はい、車椅子をあのベトナムのある団体に寄贈したんですよね。あ、そうでしたか。だからそういう援助っていうのも必要かもしれませんね、はい、で日本人はできるはずですから、はい、その気になれば、はい、ぜひとも、まあ、はい、シリアに対してもトルコに対してもね、はい、支援物質の中に車椅子を入れるっていうのは確かに必要なことかもしれませんね、はい、怪我をした直後のリハビリテーションがすごく大切だそうです。そうしないとまだ動くところの機能も失ってしまうということが起きていて、医療物資もあの、医療品も全て足りない中で、車椅子があれば自分で動いたりする、トレーニングをしたりするきっかけをつかめるという方がたくさんいると伺いましたので、ぜひあの実現できたらいいなって思います。やはり何人であったとしても人だから、その国家のイデオロギーの、なんかその、やり取りって、国家としてではなくって、もちろんそれも尊重しながらなんですけど、まず人として困ってる人がいたらお互い様で助け合いましょうねっていう、そういった部分をしっかり知り合えることを普段から取り組んでいたらいいんじゃないかなと思って、自分自身なるべく震災のボランティアとか機会があったらできたらなと思ってるんですが、まあ、できることの規模はまだまだ小さいんですけれども、ただガーシー議員が
トルコで支援をされてるっていうのは初めて伺いました。残念ながら日本ではね、そういういいことは報道されないで、はい、悪いことばっかりで国会来ないでね、はい、税金泥棒とかそういうのことばっかり言われてるんでね、はい、それはもう誤った情報で、彼はもう自分自らトルコに出向いてるしね、はい、国会に出てって陳謝することが重要なのか、はい、トルコに行って支援するのが重要なのか考えりゃ分かるだろうというのが彼の主張ですからね、はい、だからそこはもう本当に残念ながら日本の国会もある一部国民もガーシー議員を非難してますけど、はい、まあ、こちらにいる立場として見ていると、はい、彼がやっていることの方が重要だし正しいと私個人も思うしね、はい、みんな、まあ、ドバイにいる人間多くはそれを支援してます。なるほど、それは大変重要なご指摘をいただきました、ね、すごくメディアの中でも矮小化されるというか、うんうん、そういった報道をされているというふうに思いますし、日本に真面目にじゃあ国会に通えば日本良いんですかって言った時に、そう、大谷さんのような海外で拠点を作られていらっしゃる方とのパイプがないとますます希望がなくなってしまうんで、なんとかそこをつなぎできるような存在に我々もなりながら、ぜひ芸術を通じてでも、はい、はい、ありがとうございます。本日は大変貴重なお話を伺いました。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。ありがとうございました。いいんだけど、話してて道間違えちゃった。え、嘘。